中国の新華社によると、18日正午ごろ、新疆自治区宝丹市でウイグル族数十人が警察の派出所を襲撃し放火。間もなく武装警官によって射撃され死亡したと報じました。世界ウイグル会議は当局の武力鎮圧によって衝突が発生したと主張しています。中国当局呢，在昨天直接开枪打死抗议者。目前我们获得的数据是20名维吾尔人，伤12人，重伤3人，其中包括4名妇女和1名11岁的儿童在内。世界ウイグル会議によると、2009年の 7.5 流血事件以降、宝丹地区の大勢のウイグル族青年が失踪または当局に拘束され、未だに行方不明だそうです。また、当局の新疆支援政策により、内陸の企業が現地で土地を囲い込み、多くのウイグル人が生存環境を失ったため、18日、当局への抗議活動が予定されていたそうです。但是抗议之前遭到了中国武装暴力镇压，镇压当中当场开枪打伤1名维吾尔人，逮捕13人，其之後演變成了衝突，而且中国武裝人員採取了暴力鎮壓。19日、新東人記者が現地の会社や住民に電話取材を行いました。それによると、当局は詳しい情報は公表していないそうです。麻烦帮我查新疆的纳尔巴格街道派出所和田市。很抱歉，请您用实名电话打过来查询好吗？因为我们接到地区公安局的通知，就是你这部号码我们看不到，不能给您查询的。昨天嘛，有个派出所发生纠纷了，他一直叫他身上装的有那个条刀，他就把那个人结为人质，最后就给击毙了。世界ウイグル会議は、中国当局はテロ鎮圧の名のもと、ウイグル族の平和的な抗議を鎮圧するのはやめるべきだと訴えます。新東人テレビがお伝えしました。京城石开，捐助新唐人，了却您久远的中国夙愿。